坂本美香です。第5回はアフリカ・タンザニアの神の山と呼ばれる山頂のクレーターの中での話。今まであまり人に語らず、私の中に大切にしまっていた活火山の山頂での感動秘話です。2007年、私はアフリカ・タンザニアで日本の撮影隊5人、そしてマサイの人たち約50人と一緒に神の山オルドイのレンガイに登りました。それはとんでもなく厳しい道のりでした。最大傾斜45度という急斜面の山を前にして、一歩、二歩と歩き始め、すでにとんでもないところに来てしまったと、足がずしーんと重く不安が襲いました。今回はその神の山に登頂後のクレーターの中での話のごく一部です。活火山のクレーターの中にテントを張り、約1週間を過ごしました。夜はテントの中で寝袋に入り、地面に直接耳をつけて眠ることになるわけですが、寝ている時に私の真下で地中から聞こえてくる音は、ドカーン、ドカーンと何かが轟いていて地響きがするのです。まるで自分は巨大なドラム缶の上で寝ているという気分になりました。巨大なドラム缶の中でぐつぐつと煮えたぎるマグマがうごめいている凄まじい地球の鼓動でした。そして強すぎる風がテントを揺らし続けていました。さて、お手洗いの話ですが、山に登る前、下界ではスタッフの人からこんなことを言われていました。夜中にトイレに行くときは一人で行かず、誰かに声をかけてください。なぜなら以前、夜中にタバコを吸うためテントから出ていた人がハイエナに食べられてしまった。私はいつも眠る前に密かに祈りました。朝まで眠れますように、夜中にトイレに行きたくなって目を覚ましませんように。ところが、そう願えば願うほど尿意というのは催すもので、真夜中に目を覚ます日はありました。万が一動物と遭遇したら、目を離さず背中を向けず、そーっとゆっくりゆっくり後ずさりすること。そんなアドバイスもあったけれど、トイレを我慢する日は何度かありました。しかし今ここは標高約3000メートルの活火山のクレーターの中、さすがにハイエナはここまで登っては来ないだろう。クレーターのテントの中で深夜にどうしてもお手洗いに行きたくなってしまった私は、少し離れた場所に設置してあった仮設トイレに行くことにしました。そして真夜中にテントのファスナーを開き、私は外に出ました。さて、私が何を見たのか。外に出た瞬間、お手洗いに行くことも忘れ、その場に立ち尽くしました。私の目の前に現れたのは、今まで見たことのないほどの、信じられないほどの無数の星が隙間なく私の周りを埋め尽くしているのです。想像してみてください。言葉では言い表せないほどの何億、何十億、何兆という星々が隙間という隙間を埋め尽くし、燦然と輝いているのです。星空を見上げるなんてものではなく、私の足元まですっぽり星々が私を包み込んでいるのです。手を伸ばせばすぐつかめるくらい星だらけなのです。ああ、私は宇宙に投げ出された。そう思いました。しかもそのクレーターの中は、世界でもそこだけにしか存在しないカーボナタイト溶岩が噴出し、尖った帽子のような形のまま地表で固まっています。それらのシンダーコーンと呼ばれる三角形がいくつかうっすらと月明かりで見えているのです。ここは地球かと見まごう光景で、別の惑星に降り立ち、私は宇宙に一りぼっちの気分になりました。あの言葉にできないほどの何兆という無数の星のきらめき、お手洗いに行くことも忘れ、立ち尽くしてしまったあの数分を生涯忘れることはないでしょう。帰国の途につき、帰りの飛行機の中から見た街の明かりのなんと眩しいこと。夜の街の明かりが眩しすぎて、あの星空と街の明かりは逆転してしまっている。その明かりは本当に必要と思ったほどです。
私がテントを出て見たあの光景は何だったのか。山登りは本当に大変だったけれど、私たちはこの広すぎる宇宙のほんのささやかな一部なんだということ。そして星は姿を見せずに、実はこの世界にこんなに隠れているのだということを宇宙が見せてくれたのです。夜はみんなが眠りにつき、一斉に電気を消したら、隠れていた星々が姿を現すのでしょうか。さて、マサイの人々が神の山と崇めるオルドイのレンガイですが、その後あの山は噴火して、私たちがいたあのクレーターももうないのです。ご覧いただきありがとうございました。